オスはいつもの枝で周囲を警戒しています。その後飛び立ち、1時間ほど戻ってきませんでした。メスは巣の中で動いています。いつの間にか巣にいたメスが見当たりません。長雨で濡れた体を近くの木の枝で羽を広げ乾かしているようです。もみじの枝を折っています。巣にいた。巣に入った。巣に入った。巣に戻ったメスは巣の中を整えているようです。オスが狩りから帰ってきました。獲物はスズメのようです。鳴いてメスを呼んでいます。メスは巣を飛び出し、オスのもとへ。今度巣に入った。メスは少し食べてから獲物を巣に持っていきました。オスと交代したメスはどうやら孵化したヒナに餌を与えているようです。あそこあんまり通らないから。前はもう朝晩つぼみてたんですよ。オスは周囲を警戒中です。